表現に使用する、この水中ポンプですね。これの、ボックスを作っていきたいと思います。使用するのは、これですね。100均の、ボックスなんですけども、この部分をカットして、この中へ水中ポンプを入れると、こんな感じですね。これをやってみたいと思います。このようにノコギリで真半分に、カットいたしました。片方はもうこれはいらないので、これに水の取り出し口と排水口を、作っていきたいと思います。こんな感じで、収めて作っていきます。こんな風に穴を開けまして、中にダイソーの鉢底ネットを、切って、これですね、これで、くっつけました。これから、水中ポンプの設置に入っていきますので、先ほど作りました水中ポンプのボックスですけども、ここの端っこに取り付けたいと思います。レイアウト用のこれからパネルを、作っていきたいと思います。こんな感じで、だいたい等間隔に、切って苔を完全にこれ水洗いしまして、これから、この5種類ほどなんですけども、この苔を貼り付けていきたいと思います。この位置から、ようやく全てのとこ貼り終わりました。一応横に倒しにしておりますけども、ちょっと立てて、ご覧に入れたいと思います。
立てた状態がこんな感じに、なりました。これで水を張って、中央部分ですね、中央部分のここへから、水を、流して、滝の状態という風で、作っておりますけども、もともとこれ、ジオラマの中で、養老の滝の設定が難しかったもんで、このように苔テラリウムで養老の滝をイメージして、作りました。これから、水を張って滝を流したいと思います。